1月11日から毎週火曜夜9時に放送する人の不幸は蜜の味。実は今日新年早々リハーサル中だったにもかかわらずお越しいただきました。どうぞ皆さんお会いください。人の不幸は蜜の味の大竹しのぶさん、こんにちは。そして泉健太さん、はい、どうぞ。はい、どうぞ。これは大丈夫ですね。NG ないですから。だから。はい、どうも。清水美沙さんです。どうも、ようこそ。村田武宏さん。はい。これ、ごめんなさい、自前じゃないんです。衣装。衣装はね。いつもこんな派手なの着てると思われたくないんで。ごめんなさい。とてもお似合いでいらっしゃいましたので。これ、衣装なんです。衣装なんです。私ね、これ作ったんですよ。前のが小さくなりました。はい、それじゃあ最新のハプニングということでご覧になっていただきましょう。どうぞ。1月11日火曜夜9時からは人の不幸は蜜の味がスタートします。大竹しのぶさん演じる少女漫画家のところへ15年ぶりに突然義理の母役の泉ピン子さんがやってきます。立場価値観が全く違う女2人が織りなす恋愛と友情のバトルドラマ。他人に厳しく自分に甘くをテーマに激しい人間模様が描かれた作品。西尾らしくしないでよ。足？まずは清水美沙さんのこんなハプニングシーン。銀行も辞めちゃったし、プーよプー。紅林先生編集者と結婚するんだって。足？NG シーン。もうすぐ失業よ私。銀行も辞めちゃったし、プーよプー。五十嵐先生、大声出してもダメ。続いて泉ピン子さん、こちらも OK シーンから。あなたとなるはずだが、心当たりあるんでしょ。どうぞご安心を。けいちゃん。もう一回挑戦。けいちゃん。なかなかつかめない。ちょっと待ってくれ。そしてお次もピン子さん。やだ。じゃああれ何、仏壇を必要としない雅子さんがなんで神棚なんか祀ってんの。NG シーン。ないよ。じゃあれ何、仏壇としてごよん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 はしゃいでいる。またまたピン子さん、 OK シーンからどうぞ。じゃあれ葬式もしないってことは結婚式もしないんだ。だって形式的なこと嫌いなんでしょ雅子さん。結婚式なんかね、人気商売も大変ね。違うってば。それじゃあさ雅子さん、あれね葬式もちょっと長いはしゃいでいる。失礼しました。あなたのそういうの、続いては大竹さん。外れたところ改めて成長させたいの。ちょっと待って、私はね仏壇とか葬式とか形式的なことには興味がないの。そういうあなたのね大人として常識に欠けたところを改めて成長させたいの。ちょっと待って、私はね仏壇とか葬式とかそういう形式的なことには思わず倒れ込んでも NG は NG である。たっぷりでした。こんなの番組のためになってる方っていませんね。私いませんよ。TBS のために骨をうずめようかと思います。ありがとうございます。そうそう。このドラマはもうご覧になりましたか。はいはいはい、見いたしました。実にね。あのすいません。すいません。これまだやってないんですよ。あ、そうなんですか。あれを見たんだ。ほら、何すか。お知らせを。お知らせ。何を言ってる。リハーサル中お忙しいところありがとうございました。さあ、お知らせの後も新作ドラマです。はい、これか。俺やな。ですね。すいません。